第10代ストラスモア・キング・伯爵、1800年以降。第10代ストラスモア・キング・伯爵・ジョン・ボーズは、スコットランド貴族。第9代ストラスモア・キング・伯爵・ジョン・ボーズと、メアリー・エルノア・ボーズの長男として、1769年4月14日に、生まれた。1776年3月7日に、父が死去すると、ストラスモア・キング・伯爵の爵位を継承した。 1786年から1790年頃までイギリス陸軍に従軍した。1796年から1806年までと1807年から1812年までスコットランド貴族代表議員を務めた後、1815年に連合王国貴族であるストリートラム城の坊主男爵に上された。死の前日にあたる1820年7月2日。 メアリー・ミルナーと結婚した。二人は諸子を一人設けており、結婚は諸子を着出子にするためだったが、第十代ストラスモア・キング伯爵夫婦が、スコットランドに住んでいなかったことが根拠となり、1821年6月29日に諸子のままとの裁定が下された。1820年7月3日に死去、弟トマスがストラスモア・キング伯爵の爵位を継承。 坊主男爵の爵位は断絶した。未亡人のメアリーは1831年3月16日にウィリアム・ハットと再婚した。馬主であり、下記の優勝馬を所有した。ありがとうございます。